誰かが推奨した誰かがおすすめをしたあなたが大切に持ってるその教科書を見せてみろ何々もう泣かないで何々弱音吐かないで俺ならもう少し無様に人間らしく生きたいわ負けたらリベンジだ泣いてもまた笑う大堅い台本には載ってはいないこと弱音も吐きまくる見事に振り返る弱い姿振り向いた顔全部見てあげるから好かれたくてやっぱ人気者でありたくて言いたいことやテンションの低さを隠す君は最高だ言ったら煙たがられるんだけどそれでも正しいことそいつを悩んで苦しんで言っちゃう君も最高だおいちょっと無理に笑ってるだけ言いたいことも言ってるだけ楽しそうだねそう言われることにしがみついてるだけ別に大したことではないむしろ大したやつではないだけど心配されて慰められるほど小さくはないおい負けたらリベンジだ泣いてもまた笑う大堅い本にはあの手はいないこと弱音を吐きまくる見事に振り返る一体何をビビってるんだ君の人生だ品質英単語より歴史の大切な流れより君が感情のままに書き投げた文章の方がいい人間らしく生きてる死ぬまでは生きようとしてる君にそんな安っぽい教科書なんかは必要ないでしょでも誰かに教わったわけじゃないんでしょオリジナルでしょ人間らしく生きてる死ぬまでは生きようとしてる君にそんな痩せっぽい教科書なんかは必要ないでしょ負けたらリベンジだ泣いてもまた笑う大堅い本にはあの手はいないこと弱音も吐きまくる振り向いた顔全部見てあげる何も読まなくていいあなたが眺めてる景色の方がもっと素晴らしい何も読まなくていい勉強放棄するわけじゃないんだよとわかるでしょバイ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 さよなら教科書よもう少しだけ人間らしく生きさせてくれないかバイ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 僕らのこの教科書はおいえいえいまとめも考察もないおい泣き方一つとっても笑い方一つとっても誰かに教わったわけじゃないんでしょオリジナルでしょ人間らしく生きてる死ぬまでは生きようとしてる君にそんな安っぽい教科書なんかは必要ないでしょ君にそんな安っぽい教科書なんかは必要ないでしょ君にマニュアル通りの教科書なんかは必要ないでしょ